令和6年2024年5月1日水曜日、不思議レモンネットラジオ、こよい不思議なラジオでということで、こよいも不思議の扉へようこそ、不思議レモンでーす。さあ、5月スタートということで、今月もどうぞよろしくお送りしていきたいと思います。この後は不思議レモンの最新情報、不思議レモン何した、お次はレモンニュース&エンタメチェックのコーナー。まあゴールデンウィーク入っておりますので、新幹線にね、乗られてどっか行くっていう方もいらっしゃると思うんですけども、新幹線のリクライニング、後ろの乗客に倒しますは必要かどうかというねことなんですけどもね、この辺はね、言う人言わない人いろいろあると思うんですけども、東大生が片方のイヤホンを紛失ということで、数学の知識を使い10分の場所特定という、どういうことなんでしょうか。そのようなニュースを今日はお送りしたいと思います。でそしてフシスポのコーナーは、今日もレモンの千葉ロッテマリーンズの情報など、トレンドレモンですけども、毎週水曜日は最新のヒットチャートをずらりとご紹介しておりますが、今日はアメリカのビルボードチャートということでお送りしたいと思います。今日も8時から30分間どうぞよろしく。この番組は新音楽レーベルの提供でお送りいたします。それでは本日のオープニングチューンです。不思議レモンでイカれたマーマレード、ワンツー。このコーナー、最新の不思議レモンニュースを自分自身で言っちゃうというコーナーでございます。ネットの配信予定行ってみたいと思います。水曜日6時はレモンチューブセッション、最新の楽曲をご紹介ということで、今日はミセスグリーンアップルライラックということでね、非常に疾走感あふれるナンバーで、これもね、嬉しそうなナンバーですよね。ぜひチェックしてみてください。6時、レモンチューブセッションにて配信しております。8時このラジオ、現在不思議レモン公式 YouTube でプレミア公開中。プレミア公開終了後は不思議テレビにて配信、不思議レモン公式で概要も同時に配信しております。水曜日9時は不思議レモンテレビでございます。水曜21時の D タイム不思議レモンテレビということで、今日の気になる話題といたしましては、東海道新幹線の完全個室の話ですね、などをご紹介したいと思います。キーワードトークでございますけども、自分が描いた絵はうまい下手、ワンピースの波派ロビン派、買った中で当たりだった商品はという3つについてお答えしております。水曜21時のティータイム CM テレビはこの後9時、チャンネルはこのままぜひチェックしてみてください。10時から1年前のシレモコンテンツ再配信、プレイバックシゲレモ、1年前のシゲレモニュースはファンサイト演奏室、1年前のこよいシゲなラジオでのプレイバックはシゲテレビにてこの後10時プレイバック配信いたします。ぜひチェックしてください。今日のネット配信予定でございました。今日のシレモ7時夜ということで、今日は水曜日でございますので、引きこもりの日ということでね、朝からラジオ収録、そして昼またいでね、今日はシレモテレビ撮ってないんで撮らないといけませんから、シレモテレビ、そして明日は木曜日でございますので、ヒデモク、ここまでいけたらいいかなという感じでございます。私の心はここにあらず、悲しい過去にあって損なう地になって、
私は涙で重門でサムライシステムスタジオライブでした。シレモン何したでした。レモンニュース&エンタメチェーンのコーナーでございます。このコーナーは最新のニュース&エンタメを独自の線であやこや言うコーナーでございます。まずはこちらのニュースから。こちら4月30日弁護士 .com のニュースから。新幹線の座席倒しますと一声かけた方が良い JR、東海に聞いてみたということなんですけども、まあ新幹線の座席のリクライニングにはルールは設けられているのかということなんですけども、 JR 東海は後ろの乗客の様子に留意するよう理解と協力を求めているということでね、まあ、よくある、まあ何とも言えない感じで、まあどうなんですかね、なんか日本人特有な感じもするなという感じもねいたしますけども、まあ僕はですね普段よく言うんですけども、新幹線に乗るときは絶対にその自由席指定席には乗らないというで、必ずグリーン車に乗るということ、それはちょっともう無理してまでも、そっちに乗るようにしているんですけども、それはやっぱりこういうことなんです。一連のグリーン車であればリクライニング倒してもですね、かなり前と後ろの間隔広いですから、特に何も言われませんしね、うん、で、まあ、今でしたらその座席を結構その何て言うかね選べて取れますので、だいたいそのグリーン車で乗られて後ろペアという席を取らなければいいんですよ、こういう場合はね、だから、まあ、一番ベストは後ろに人が座ってない席を取る、前後にね、がベストですけども、まあ、大体その、ネットの予約の、まあ、言ったらやつ入ってるんで、こう 見ますとですね、一番後部最後列は大体埋まってるんですよね、最前列と最後列は。なので、まあ、よっぽど早めに予定が決まっていれば取れるんですけども、もしそれが取れない場合は、その逆に直前に、予約、まあ、グリーン車はね結局ね座席空いてますからね、取れますから直前でも大体なので、こう後ろの座席に座ってないようなところをこう取っていけばいいという、まあ、感じでね、まあ、つまりそういう取り方をすればいいんですけども、指定席自由席を、しか取れないという、方でしたらやっぱりいろいろね問題があるということで、こうリプランを見ておりますと、後ろの女性に少し倒していいですかと言ったら、寝てるのか反応がなく、ほんのちょっと倒したら、ちょっと倒さないでくれますというふうに切れられたという人がいたり、夜行バスで倒していいですかって聞いたら、ダメと言っている、拒否している人を初めて見たっていう、リップの方もね、いらっしゃってですね、あ、やっぱりいるんだなと結構嫌がる人っていうのはね、うん、あと面白いのは座席がもう標準がもう半分倒れてる状態にしてほしいかもっていうふうに、書いてる。
人もいてですね。でもそれだと結局座席数が取れないから、指定席とか、まあ自由席はそういう、まあお安くなってる分、そういう形になってると。つまり、だから、まあ、グリーン車に乗れという、無理してでも。だから前もよく、まあね、よく言ってると思うんですけども、そのお高いけども、その旅行するとか、まあ、大事な用があるから新幹線に乗ることっていうのが大半じゃないですか。ちょっと近くまで行くとかいう、そんなリッチな人間ではないですからね、大体皆さんね、私も含めて。何か、その大事な用事があるから新幹線に乗るというわけであって、そういう時はやっぱり、ケチらずに、まあ、ある程度ちょっとこう、高めの設定をした方が、いい、なんていうのかな、結局嫌な思い出を作ってしまうと、なんか全てがぶち壊しになってしまいますから、と思うんですけどね。
りしたのはシギレモンの英雄の歌でした。こちら、4月29日ライブドアニュースより恐るべし発想、東大生が片方のイヤホン紛失、数学の知識を使い10分で場所特定ということで、 Bluetooth の機能を活用しながら三角形の外心の性質という高校数学で習う知識をもとに10分ほどで場所を導き出したということなんですけどもね。まあなんかすごく難しい方法で、そのイヤホンまでたどり着いたということなんですけども、このリプライにも書いているんですけど、単純に来た道をたどっていったら見つけることができるんじゃないかなっていう。僕もそう思いますけどね。こう頭の賢い人っていうのはなんか無駄に賢さを使おうとするんですけども、意外に物事っていうのはシンプルだったりしますから、普通に自分が来た道を、戻っていったら普通にイヤホンって見つかると思いますし、見つからなかったらそれは誰かに取られたとかそういうものだと思いますけどね。シスポー、ここからスポーツの話題をお送りしたいと思います。レモンの千葉ロッテマリーンズ応援曲ということで、昨日からオリックスとの、ね、試合がスタートということなんですけども、先発は我らが佐々木朗希投手だったんですけども、見事勝利ということでね、緊迫の投手戦ということで、1対0で勝利ということでございましてですね、もう、佐々木朗希投手はもう7回、無失点10奪三振という、素晴らしい快投だったわけなんですけども、まあこういう時は大体援護できずに終わるという感じなんですけども、値千金の荻野選手のですね、決勝タイムリー、この1本で逃げ切ったということで、で、投手は8回から、鈴木翔太投手ですね、でちょっとピンチになってですね、ある程度抑えてくれたんですけど、2アウトまで、でそこで沢村投手で、9回誰かなと思ったら増田投手ということでね、もうマリーンズファン地獄の地獄の2人みたいな、こんなこと言ったら失礼ですけども、ボロカスで打たれまくってますからね、今年ね。いや、なんとか抑えてくれましてですね、特に沢村投手は154キロの、ツーシーム、ですね、あれはすごかったですね、セデーニョに投げた後、その後の、フォーク、スプリットですけども、めちゃくちゃ甘くて、それはなんとか、あれはレフトかな、レフトフライに。あぶれーって感じだったんですけども、で、増田投手も、なんか微妙なんですけども、なんかうまく逃げかわしたピッチングというか、それでなんとか抑えてくれてですね、ただ今後はどうかなっていう感じもしますけどね、後ろはやっぱり不安なのかなという感じもしますけど、なんとか逃げ切って、佐々木朗希投手は3勝目という感じでございました。レモンニュースのエンタメチェックでした。トレンドレモン、新しいもの、流行りもの好きの私、シーレモンが最新のトレンドについてあやかゆるトレンドレモンのコーナーでございます。今日は、ビルボードアメリカのチャートですね、ベスト10をお送りしたいと思いますけども、まずはシングルのチャート、これ衝撃の、チャートになっておりますけども、まず10位から4位まで、10位テイラー・スウィフト Guilty as Sin、 9位テイラー・スウィフト Who's Afraid of Little Old Me、 8位テイラー・スウィフト、テイラー・スウィフト、フューチャリング、フローレンス、プラス、ザ、マシーン、フロリダ。7位、テイラー・スウィフト、バッド・ダディ、アイ・ラブ・ヒム。6位、テイラー・スウィフト、マイ・ボーイ・オンリー・ブレイクス・ヒズ・ファブライツ。第5位、テイラー・スウィフト、ソー・ロング・ロンドン。第4位、テイラー・スウィフト、ザ、トーチャードポーツデパートメントということで、10位から4位まで、ご紹介しましたけども、全部テイラースウィフトということでね。いやもうすごいですね、もう歌手なんか一人で、テイラースウィフトに負けるというみんな、次はビルボードアメリカのアルバムチャートベスト10 10位から4位まで、10位テイラースウィフトラバー9位さすがに、シーザー、SOS、8位がベンソン・ブーン、ファイアウォークス&、ローラー・ブレイディーズ、7位、ノア・カハン、スティック・シーズン、6位、フューチャー&メトロ・ブーミン、ウィ・スティル・ドン・トラスト・ユー、5位、パール・ジャム、ダーク・マター、4位がモーガン・ウォーレン、ワン・シング・アット・タイムということでございますけどもね。いやー、すごいですね。しかし、テイラー・スウィフト、このラバーというのは前のアルバムですよね。また入ってきてるという。映画にもいたしますけども、共にベスト3はエンディングに。君は生まれた、とても素敵だ。
しく包まれるだろう。1曲目シギレモンで好きな人スタジオライブ、そしてシギレモンで鏡ライブイン大阪でした。トレンドレモンの続きです。今日はビルボードチャートアメリカですね、ランキングをお送りしております。シングルベスト3第3位、テイラースウィフトI can do it with a broken heart。 2位テイラースウィフトダウンバッドということになっておりますけども、すごいですね、アメリカのビルボードチャートベスト10、 10位から2位までテイラー・スウィフトでございます。こんなチャートって今まであったんですかね。ちなみにですね、11位以降もですね、14位から11位までテイラー・スウィフトなんです。何なんですかね。まあなんか日本で言うとところの、まあ言ったら米津玄師さんが全チャートをこう全曲全チャートこう入ってるみたいな。これってでも、やっぱりその、まあ、配信だから、その一曲ずつでこう、みんな買ったりするじゃないですか。だから、これ、例えば昔のね、CD 時代とかレコード時代では絶対ありえないようなチャートになってますよね。さあ、1位でございますけども、1位、
テイラースウィフトフューチャリングポストマロンフォートナイトということでね、これでテイラースウィフトベスト14位から1位まで席巻ということで、これ多分アルバムの曲全部1位から14曲なんじゃないですかね。全部、いや違うか、まだあるわ。20位、21位、23位、24位、25位、26位もテイラースウィフト、30位もテイラースウィフト32位、33位、35位、36位もテイラースウィフト、39位もテイラもうテイラースウィフトだけやっとけよ、歌手アメリカの歌手よすごいですね。何曲入ってるのこのアルバム。すごいですね、モンスターですね。それでは次はビルボードアメリカのアルバムチャートベスト3。第3位、ビヨンセ、カウボーイ、カーター。2位、フューチャー&メトロブーミンの We Don't Trust You。1位も言わずもがなでございますね。テイラー・スウィフト、ザ・トーチャード・ポーツ・デパートメントということで、テイラー・スウィフトが結局ね、アルバムチャートも1位を席巻という形になりましたけども、すごい。すごいチャートでございました。ビルボードアメリカのチャートでございました。お送りしましたシゲモンネットラジオ、こよびシゲモンラジオでということで、いつものエンディングテーマ、好きな人は先ほどねスタジオライブでおかけしましたので、今日はこのナンバーでお別れしましょう。シゲモンネロードランナーでございます。私の華麗な、ね、ギターソロでお別れしたいと思います。それではまた明日お会いしましょう。シゲモンでした。意味はない、ただ今はもう